皆さんこんにちは。早速クイズだよ。犬が汗をかくのはどこでしょう？ A 耳、 B 足裏、 C 尻尾。どれかな？よっしゃ、答えいくぞ。正解は B、 足裏だ。犬はな、人みたいに体中で汗をかかない。暑い時ははーはー息して体を冷やす。足裏には汗が出るところがあるんだ。だから足跡がちょい濡れてたらそれ汗な。また見てくれよな。